こんにちは、成田工務店です。成田工務店では玄関フードの新設、交換、修理を行っております。風樹室があれば雪や風、雨から玄関を守ります。ちょっとした物置に使うこともできます。北海道の冬は風樹室があると生活がぐっと便利になります。よそで断られた場合でもうちなら施工可能な場合もありますので、ぜひよろしくお願いします。概要欄に連絡先載っていますのでお待ちしております。